こんばんは、もふもふ不動産もふです。今日は楽天から、ダイレクトメールが来て、不動産の投資の物件来てるんですけれども、それがいかに危険かっていうのについて解説します。こういう感じでダイレクトメールが来てます。で、今日この動画で、楽天みたいな大きな会社から来る不動産投資の物件もかなり危険であるっていうことについて説明します。なのでこれから不動産投資やろうとしてる人は具体的にどういうところを気をつけなきゃいけないのかとか、あと計算をどうしてるかっていうのがわかるんで、ぜひ見てみてください。で、自分は不動産投資を2010年からずっとやってて、かなりいろいろ物件買ってきてます。なので今まで1億超えるぐらいですかね、資産築くことができたので、それをですね、解説していきます。なので、不動産投資家がどういうところ見てるかっていうのがわかると思います。で、こういうダイレクトメール、ツイッターで流れてきたんですけども、家賃が、8万7千円で、マンションが2万2500万円っていうような新築の区分マンションですね。練馬区のちょっと外れの駅のところなんですけども、こういうのが楽天からはダイレクトメール来て、ぜひ申し込みくださいと。で、顧客の情報を勝手に使って、こういう不動産投資のやつを送りつけてくるんですよね。楽天が。なので本当に気をつけた方がいいですね。勝手に顧客情報を使ってるんで、これはひどいと思いますね。こういう節税効果があるとかいろいろ歌って資産性があるとか言ってるんですけども、実際かなり危険で極まりないですね。絶対買わない方がいいと思ってます。で、どういった内容かっていうと、詳細は、ブログ、もふもふ不動産でブログやってるんで、そのブログ、詳細欄にリンク貼っとくんで見ていただければそっちの方が分かりやすいんですけども、価格は2530万円で、初期費がだいたい100万円ぐらいかかるから2630万円ですね。で、家賃がだいたい8万7千円で募集かかってて、表面利回り 4% ですね。練馬の外れで表面利回り 4% ってのもびっくりなんですけども、で、管理費がいろいろもろもろ込みで1万3000円ですね。で、実質家賃は1万3000円から7万3000円ぐらいで、そうすると利回りが 3.3% まで落ちますと。3.3% ってですね。で、ローンが、返済が8万7000円ぐらいですね。なので、手残りは1万3000円マイナスになりますってことですね。で、融資の条件は2520万円ぐらいで、あと35年で35年で 2.2%、2.3% ぐらいですね、弱ぐらいの金利で借りると。そんだけ35年で引っ張っても、1万3000円吐き出さなきゃいけないっていうことで、これもう見た瞬間にアウトなんですけども、いかにも楽天が無差別に、無差別っていうか多分不動産投資に興味ある人を絞ってダイレクトメールを送って、買わせようとしてると。結構やばいですね。どうやばいかっていうと、ポイントは4つあって、手残りがマイナスのまず1番目のポイントと、利回りが低すぎると。あと家賃の下落と売却できないリスクがあるってことで、買っちゃうとかなり危険なレベルですね。死ぬことはないかもしれないですけど、2500万ぐらいと。でも苦しくなることは間違いないと思ってます。で、手残りがマイナスっていうことで、不動産投資のメリットって、物件買うと手元にお金が残るんですよね。返済を払っても。いろいろ引いてっても手元にもお金が残るところが不動産投資一番のメリットなので、それを、クソ物件だから手元にお金が残らないのを資産を貯金するみたいなイメージで言ってるんですけども、実際は手元にお金が残らない時点で、事業としては結構マイナスってことで、事業としては成り立たないんでやめた方がいいです。で、2017年ぐらいの目安は物件価格の大体 2% から 3% ぐらい残ってれば合格ラインって言われてましたね。でも僕はこれでも厳しいと思ってるんで 4,5% ぐらい見てるんですけども、基準は一般的には 2,3% って言われてたんで、2500万円になったら大体50万円ぐらい手残りないといけないですっていうのが基準ですが、今回は1万3000円ですねがマイナスになるんで、マイナス、20万弱ぐらいですかねになりますってことで、15万ぐらいになるんで、それだけでもかなり基準からすると外れてると。で不動産投資何がいいかっていうと、これちょいちょい出してるんですけども、やっぱ銀行からお金を借りて、でそのお金でマンション1棟とか、区分でもいいです買って、そこから入居者さんから家賃もらって、例えば30万円もらって、返済とか全部20万円ぐらいに抑えて、で手残り10万残るみたいな、そういった感じが、不動産投資一番いいとこなので、まずそこの一番いいとこっていうのをもう初っ端から放棄してるんですよね。お金が出ていくってことで。で、それをごまかすために資産性だとか年金になるとか、税金がとか、節税になるとか、老後の不安がとかごちゃごちゃ言ってるんですけども、基本がなってないので、まずもうその時点でアウトですと。むちゃくちゃいい
物件を5年とか10年とかで融資引っ張って買う場合はマイナスのキャッシュフローになる場合もあるんですけども、それはちょっと全然今回のとは話が違うので、それはそういうのはあり、一部の投資家はやってるんですけれども、初心者にはお勧めしないですと。で、あと利回りが低すぎるってことで、実質利回り 3.3% で練馬区の外れの駅なので、それはもう高すぎると、銀座の一等地とか、そういうとこだったら2、3% あると思うんですけども、なので多分かなり価格乗っけてるんでしょうね、いろんなところに。なので、売ったら、業者が儲かる。簡単ですよね。で、融資を 2.3% ぐらいで受けるんで、イールドギャップって大体利回りからその融資の金利引いたのイールドギャップっていうんですけども、大体ちょっとこれ表面じゃなくて実利回りになっちゃってるんですけども、3.3% から 2.3% 引くと、大体 1% ぐらいになるってことで、もうその時点で金利、唯一もうマックスがこれなので、マックスが 3.3% のところを 2.3% も金利払うんで 1% しか残りませんと。で大体イールドギャップ新築だったら僕は7% ぐらいはないと、あと手残りとか将来性考えると厳しいかなと思っていて、7% とか6、7% ぐらい絶対いると思ってます。なので新築ってどんどん価格が家賃普通は下がってくるので、そこからいろいろ手残りっていうか修繕費だとか家賃の下落とか考えるとやっぱそれぐらいないと厳しいかなと思っていますと。で利回りが低すぎるんで、もうその時点で業者の利益はたっぷり乗ってるんで、だからこそ広告ってダイレクトメールで無差別に勝手にリストをですね、住所を使って送りつけてくると、そういう感じですよね。であと家賃の下落があるってことで、新築プレミアムって言葉があって、新築が一番高いんですよね、家賃って。日本人って新築が大好きなので、新築の時は8万7千円で決まってたかもしれないんですが、それが何年か経っていくと家賃が1人目が住んで2人目になると例えば5000円とか下がったりするんですね、普通に家賃が。新築じゃないので、家賃が下がると。で例えば何年後にいくらぐらいの家賃になるかっていうと、僕が、お勧めしているのは、例えば、同じような物件ですね。今回楽天が持ってきたような物件と同じような物件で、築11年とか築何年かとかで同じような物件が家賃いくらぐらいになってるかって見るので、ある程度予想はできます。で、今回たまたま築11年ぐらいの物件で6万7千円っていうのがありましたと。同じような物件でほぼ同じぐらいですね。駅からの距離だとか広さだとかRC の構造でとかで、そうすると8万7千円で決まってたのが11年後に6万7千円になりますよと、なる可能性があると。少なくとも11年前は11年築11年のやつは6万7千円で入居は募集かかってましたと。ってことは、最初 1.3 万円のマイナスだったのが、11年後には 3.3 万円ぐらいにマイナスが拡大するんですよね。そうするとね、今まで1万3000円で耐えきれればよかったって言ってるのがマイナス 3.3 万円になるんで、またね全然違いますよね。1万3000円と 3.3 万円ね、2万円もマイナスが増えていくと3万円あればいろいろできるんですよね。でそれで11年後なので、あと24年続くんですよ、それが。でさらに家賃は下がっていくんですよね、ここから築20年30年になっていくと。っていうので、それに、耐えきれますかっていう頃の35年間それもう何の意味もないですよね。それでどうなるんだっていうので、なので1万3000マイナスだから安心ですよっていう風にあれだけ見るとなってるんですけども、実際は家賃は絶対下落するんで、下落していった時に耐えきれるかどうかっていうのがあります。でも今そうなる前に売ればいいんじゃないかとかっていう方もいらっしゃるかもしれないんですけども、じゃあ売った場合はどうなるのっていうと、実はもっとひどい目にあります。で、売却しようとした時に、これもまた新築プレミアムと一緒で、新築が一番高いんですよね、マンションって。でそこから買った瞬間に、中古になった瞬間に、1、2割からひどければ3割ぐらい下がるんですよ、価格が。で例えば、同じように築7年とかで同じような物件のスペック探してみると、築7年で1800万円ですね。ちょっと若干ほんの少しだけ狭いんですけれども、その代わり駅徒歩1分とかなので、むっちゃもう駅前ですよね。立地はいいけどちょっと狭いっていうような感じなんですけど、1800万円でしたよと。築7年で。で、もう築7年だったら、もともと2600万とか買ってるんで、そこから借金が減っていったとして、7年後どうなってるかっていうと、2157万円なんですよ、借金残るのが。ってことはどうなるかっていうと、1800万円引く、2157万円引く
仲介手数料60万円かかるんで、マイナス417万円になりますと。もし、築7年で同じような価格で売れたっていう想定すると、417万円支払わないと売れないってことですね。赤字が出ると。だって、借金2157万円あるのに、1800万円でしか売れないんで、この差額は借金返すのに417万円埋めなきゃいけないですと。でさらによくよく考えると、最初に100万円固定費払ってますっていうのがあるんで、100万円固定費払いますと。で、1万3000円マイナスっていうのを7年間続けてれば、こっちも109万円かかりますってことなので、築7年とかでこの1800万円で仮に売れたとしたら、マイナス661万円になりますと。楽しいですよね。毎年100万近くマイナスになってる計算になるんですよね。これが、こうなる確率が少なからずあるってことなんですよね、買っちゃうと。もうだから、たかが7年持っただけで661万円マイナスになりますよと。そういう可能性が実際にあると。築7年で売ると1800万円で売りに出てるんで。で、それがまだ売れ残ってるっていうことはもうちょっと下げなきゃいけないかもしれないし、7年後にね、むちゃくちゃ価格上がってる可能性はゼロではないんですけども、でも一般的には価格は練馬区の外れだったらそんなに上がらないだろうっていうところで、なので売ればいいじゃないかっていう、こういう月々3万3000円とかまでマイナスになって売ればいいじゃないかって言って売ろうとしても417万円ありますかっていうんで売るに売れないですよね。だからもう身動きが取れなくなります。417万円、1億とか持ってりゃね、ポンと払って売っちゃえばいいんですけども、417万円持ってる人ってなかなか、多くはないとは思うんで、これをね、マンションを売るためにだけにこれをやるのか、月々3万円マイナスに耐え切るのかっていう、どっち行っても、続けても地獄だし、売っても地獄だし、みたいな話がありますので、これを35年耐え切ればいいんじゃないのっていう方もいると思うんですけども、じゃあ35年後どれぐらいになってるかっていうと、同じように、築35年のやつ同じようなのを見ると1080万円でしたと。なので35年赤字垂れ流しながら毎日お金払って毎月で、最初は1万3000円だったのが3万3000円になって、で修繕費ですね、リフォームしたり壁紙張り替えたりとか、あと床塗ったりとか、エアコン壊れたとか、シャワーホース破けたとか、いろんなトラブルにお金払い続けて、最後残るのは1800万円ぐらいのマンションですよと。それで、これでじゃあ年金の足しになるかどうかですよね。だったらもう貯めておいて、例えば月3万円でね、月3万円貯めるとしたら年間96万円なので、月3万円だとすると36万円か、年間36万円なので35年続けてやっぱ1200万ぐらい貯まるんで、月3万円複利で貯めていって運用していった方がはるかにいいですよね。お金も出ていかないっていうか、自由に解約もできたりするんで。なので不動産始めて最後にこれが35年払ったらマンションが残るって言われても、たかが1000万ぐらいなんですよね。それが築35年なので、そこから売ろうとしてもなかなか高値で売れないし、直すところもいっぱいあるんで、そういうオチが待ってると。なので買った瞬間にもう持ってても赤字だし、売っても赤字だし、35年経ったとしても結局残るのはこれだけですっていうことなので、ほとんどの場合は新築区分マンションは儲かりにくいですね。なので全部が全部そうではないので、こういうふうに実際に自分が買おうとしている物件をシミュレーションしてみて、どれぐらいリスクがあるかとか、どれぐらい価格が下がるかとか、計算してみて、それでやるかどうかっていうのはやっぱ自分で判断するのがいいですね。なので業者は本当売れば多分1棟あたり数百万儲かるんで、あの手この手売って、営業マンはインセンティブもらえるんで、なんとかして売ろうとしてあの手この手で売ってくると。年金になりますよとか、節税効果があるよとか、生命保険になるよとか、安定した資産運用になるよとか、全部なりませんと、結局今言ったみたいに。買った瞬間含み損みたいな感じなので、年金になるって言ってもね、ほんと35年経って1000万ぐらいのアパート残ったところで、アパートっていうか区分マンション残ったところで大した安心要素にはならないし、それもね、運営していったらどんどんお金出てくんで、リフォーム費用だとか。で、節税効果あるっていうのも、節税っていうのは赤字になるってことなので、お金出ていってるから節税になるよってことは元も子もないんですよね。
なのでこれは全然ダメですね。で、生命保険になると言ってもなるかもしれないんですけども、生命保険入っていった方がリスク少ないし、いつでも解約したりできるんで、絶対こっちの方が利便性いいですし、安定した資産運用になるって言っても、資産として持ってるっていうのも実際は売却額の方が少ないんで赤字になるんですよ。だから買った瞬間マイナスの資産抱え込むみたいなもんなので、全然資産運用じゃないですと。だから鼻からダメですと。なので、こんな無差別にダイレクトメールを送ってきてるような感じで、再現性がありますとか、すぐに始められますとか、簡単に儲かりますとか、プロがサポートしますとかっていうのはもう誰でもできる系のやつはもう儲からないですよね。本当いいのだったらダイレクトメール無差別に送るなんてありえないんで。なのでそういうのに騙されないようにしないといけなくって、本当にこういうふうにお金とか自由な生活とか夢見て不動産投資の世界に来ようとすると、気づいたら周りはもう弱肉強食でみんなこのペンギンさんを狙ってるのお金を狙ってるような感じですよね。で借金抱えさせてクソ物件を売りつけるみたいな、中には共食いし合う大家もいるんですけども最近共食い大家とか言われてますよね。なので本当不動産投資の業界は弱肉強食なので、このライオン側に回るのもあれなんですけど、しっかりと不動産投資家としてしっかり経験を積んで勉強して理論武装していって、今回出したみたいなのをやれば全然騙されることも少なくなるんですが、何も知らずにこの物件おすすめですよとか言われるがまま買っていくと、こういうライオンとかトラとかに食われますよという、大切なお金も奪われるし、融資引っ張らされるんでクソ物件つかまされて、その銀行から持ってきたお金が高い物件の利益で業者に流れると、そういう感じになってますと。なので一般的には区分マンションで、特に新築の区分はもう新築プレミアムも載ってるし、かなり買った瞬間に組損になる確率が高いんで注意は必要です。中にはむちゃくちゃいいのあるかもしれないんですが、そういうのは多分回ってはこないでしょう。で、実際にシミュレーション必要ですと。で、業者の言うことは真に受けない方がいいで、自分で考えた方がいいです。なので、本当に経営者として自分で判断するのが重要だと思います。はい、今日は以上です。もし面白かったらチャンネル登録と高評価していただければ嬉しいです。このチャンネルは不動産投資だとか科学だとか経営とかいろんなビジネスについて投資についてもやってるんで、お金を稼ぎたいとか、経営に興味がある人は登録しておくといい情報いっぱい発信していくんで、ぜひともよろしくお願いします。あと LINE アットをやってるんで登録お願いします。あと Twitter もやってるんで、よかったらフォローしてください。どうもありがとうございました。